この先1週間の天気をお伝えします。週中頃は天気の崩れるところ多い予想ですよね、はい、そうなんですよ、3日から4日にかけては、ね、大雨にも注意となりそうなんです。でその理由こちらご覧ください。天気図の流れになるんですけれども、この3日から4日にかけて日本付近をですね、低気圧や前線が通過をしていく見込みです。で低気圧前線に向かって湿った空気が強く流れ込むことで広い範囲で雨雲が、ね、発達をする可能性があるんです。で雨雲の動き見ていきますと、3日の朝にはもう西日本広域で雨が降っております。ところどころで強く降る見込みですし、3日の午後にはもう東日本から東北南部まで雨の範囲が拡大をします。特にこの濃い青色黄色で表現される活発な雲が出ております通り、前線付近やその南側ですね、かなりの雨の山雲の発達になる可能性があります。4日にかけても西日本東日本中心にまだあちらこちらで雨が残る見込みですので、この両日は、ね、結構広範囲で、はい、傘の出番ということになりそうです、はい、で天気アイコンで1週間分見てみますと、西日本沖縄その3日から4日は雨雲の発達、最新情報に十分お気をつけください。5日以降は前線が一旦南下するので西日本は回復傾向なんですけども、また今度日曜日月曜日と雨が降りそうです。お花見はね、どちらかというと土曜日の方が、まだ向いているところ多いかと思います、はい、一方東日本と北日本こちらも3日から4日にかけて広く雨です。北海道まではその影響は及ばず、まあ、概ね晴れということになるんですけども、今度はやっぱり、ね、7日8日広い範囲で天気がすっきりしない、まあ、大きく見ますと周期変化となりそうです。はい、詳しいこの先のお天気はアプリウェザーニュースでもご確認いただけます。ぜひご活用ください。